どうも、大の字です。うーったー大の中学校、うーったーい。はい、ゆきさんです。ゆいえんです。大の字でーす。さあ、今日のゲストです。ドラマーの五十嵐幸太さんでございます。お願いします。はじめまして。はじめまして。なんでこのコラボになったんですか。ねえ、なんでですか。こちらが聞きたいです。あれですか。なんでですか。僕は後輩。いや、知ってるじゃん。なんであんた知らないふりしてんだよ。あなた回さなきゃいけないのに。僕の後輩、はい、橋山メイデン君、はいはいはい、めちゃくちゃメタルが好きな、メタルが好きな、なんかヘドバン世界一みたいなやつがなんかね、いてよーく知ってます。あ、メイが知ってんですか、はい、お友達なんですか、はい。いや、もうこの間も車の後ろからこう一緒に走って。え、それはなんで。撮影があったんですよ。ほう、あそこのチームと。ああ、メイデン君と撮影一緒にやってるんですね。はい、やりました。何喋るんですか、メイデンとか。てかメタルの話。メタルの話だよ。そうですね。やっぱちょっとメタルの話ですね。メタルの話ですね。はいはいはい。意外に世代は違うのに好みがそっくりだったんで。確かに、うん、結構幅広い、その、古いメタルの知識すごいあって。ね、そうですね。で、なんでそんな古いの好きなのって話から結構盛り上がったんです。だって、あれ、岩井さんって おいくつですか。この間、あの、還暦になりました。あ、50歳。ちょうど俺らの、じゃあ10歳上ですね。50なの。ああ、そうですね。はいはいはい、だから、ほんと、ダウンタウンさんとかと、ほぼ一緒ですね。はあ。一緒です、一緒です。あの世代で言うとメタルって、まだハードロックですか、それとも。いや、メタルが出始めた。出始めた時で。で、一番よく聞いてたのが、オジオズボン。ああ、大好きですね。コウモリ食っちゃうとね。一番最初にそれが出てくるのかよ。ライブ終わりに、そこで病院とかに実はありますよね。はあ。そうですね。僕らは、高校生の時に、はい、僕らの街がラウドネスの CD 一番売れたんですよ。確かにすげえ流行って。へえ。それ僕らの街、ラウドネスのコピーバンド、超うまいやつがいて、同じクラスの亀井くんっていう、ギターが。こっちにあの、セックスマシンガンスでギター弾くんですけど、はいはい、亀井くんのやってた影響で街のみんなラウドネス聞いてて、はいはい、俺たちはラウドネス入り口でも俺ラウドネス聞いてたのって大学の時だから、はい、ちょっとずれてる。ずれてますね。そうですね。あ、だからその時代の時にはあんまり聞いてないのに、うちの街だけ爆発的にラウドネスか。そのバンドのライヤーってバンドなんですよ。で、亀井くんから僕メタルの CD 超。関西ですか。あ、大分県なんですよ。九州の。大分。世代で言うと、亀井くんのバンドが全部大分県のアマチュアバンドコンテストで全部取るんですよ。で、ボーカルだけ隣町の山田恵子ってやつが絶対取るんですけど、それが、後のグローブの恵子です。へぇー。同級生はグローブの恵子ですね、隣町の。はいはいはい。はい、はい、でもそのライヤーのおかげでメタルは相当その時、うんうんうん、聞いたかな。でも、あの、大分ってどちらかというとパンク色強いじゃないですか。ああ、北九州、早い。あっちの方の、ね、ルースターズ以降とか、メンタル、ね、6体ロックがあってっていう。いや、だから結構珍しかったと思うんですよ、あの世代の中では。ラウドネスがね、その早い。あの、大分っていうと、十二人っていうバンド知ってますか。知らないです。メンバーが2人、大分出身なんですけど。メタルの走り。メタルの走りですか。ジャパメタの走り。じゃあ、だいぶ昔ってことですか。だいぶ昔ですね。いつぐらいですか、中国人。70年代。あ、沖縄に紫って言う。あれとかと同じぐらいですか。いやいや、そんな昔じゃないですよ。だから40年ぐらい前じゃないですか。あ、ということは80年ぐらいぐらいですね。お、知らない。あるんだ。あと、ジャパメタで言うと、アンセムとか。アンセムね。一回イベントご一緒させてもらいました。あ、そうですか。川崎チッタでよく、うん、はいはい、僕らもチッタでよくイベントやってて。まさにだからジャパメタ世代なんですよ。はあの、別に聴いてる方じゃなくてやる方ですね。むしろ。あ、演奏する方で、もうジャパメタで。ジュリアーノ・マリンの時っていくつなんですか、あの時。岩さん。入ったのが29です。あ、結構後なんですね。後ですね。あれ、じゃあ、やっぱベースの恩田さんもあれメタルっすよね。メタル、うん。だから、恩ちゃんは1個下なんですけど、年で。はいはい、だから、そのおんちゃんが前にやってたジャクソン・ジョーカーとか、その前にやってたプレゼンスとかがほぼあの 同世代なんですよ。だから僕、あの、いつかギラギラする日っていう映画で、
ジャクソン・ジョーが出てて。マニアック。俺もめっちゃマニアック。ライブハウス。そうそう、木村克也。ドーン爆発するやつ。正直さ、当時は見て、松竹のあの辺の映画に憧れてて。いつかギロギロする日に出てるんですよ。ライブハウスのやつでね。ジョーカーさんのね。で、俺その時ジャクソン・ジョーカーしてたから、そのジャクソン・ジョーカーの人が組んだバンドは、ジュディ・アンド・マリだったから、はい。なんでこんな変わるのみたいな。まずはそれの衝撃でしたね。でもあの、いつかギラギラする日の、あの、バーンって爆発するシーンで、一番前に、あの、足組んで座ってるのはユキです。あ、そうか、あれ函館っすよね、確か。そうああ、そうだ。で、なんかバーンって爆発して驚いて、フラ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 、なんか、要するにそこでエキストラで出てて。はいはいはい。で、オンちゃんと知り合って。いつかギラギラする日きっかけなんですか？そうですよ。それで、ね、じゃあ一緒にやるみたいな。そう、まさに。そう。はぁ。だからエキストラも、あの、捨てたもんじゃないな。何かあるかもしれないってことですよね。いや、何かあるでしょう。あったわけですね。でも、五十嵐さんそれ言われた時は、五十嵐さんもメタルなわけでしょ？完全にサンドは。メタルと、あとプログレをやってます。あの、いわゆるちょっと。プログレなんだ。ものすごいハイパーポップなわけじゃないですか。まあ、そうですね。始まった時。最初はどうだったんですか、そこ。だって、お手伝いですから最初は。あ、五十嵐さん最初はサポート。サポート。はあ。だからもう何も断る理由もなく。最初はお仕事としてそうですね。うん。それが正式なメンバーになるんでしょうね、もう。そうですね。2年後に。もうなっちゃいなよ。いや、そう、あの、ちゃんと給料も出すからって言って。人生わかんねえな。でも2回断りましたけどね。やっぱりちょっと正式なメンバーになるのは。ちょっとやる音楽が違うっていうのと。もうそこまでバンド2つ失敗してたんで、ああ、もうバンド絶対無理。そうか、サポートでもやっていくつもりだったんですね。そうですね。うん。だってバンドって売れないじゃないですか。まああの時代ってバンドブーム終わった後だから、ちょっとライブハウスとか閑古鳥鳴いてた時ですよね、だからね。っていうか、まああの、通年通しでバンドって売れない。そんな長く考えてたんですか？そんな長く考えてた。いやバンドで人生狂わせられたでしょ。だってもう2回失敗してるわけですから。慎重になっちゃうな。その2回目だとね。そうですよ。3回目はもう嫌だなって。いつですか？20歳ぐらいの時ですか？だから20歳の時にさっき言った十二一重に入ってたわけですよ。十二一重ってそうなんですね。十二一重やって、ちょっとメタルでデビューできるって言って結局できずに諦めて、でその後 TV っていうバンドに入ったんですよ。はいはいはい。でそのバンドは一応デビューはしたんですけど、デビューしても別に CD がガン売れるわけじゃないじゃないですか。はいはいはい。アメリカンロックだったし。あ、当時アメリカンロックって確かに。はいはいはい。なんかすっごい派手な格好して、ちょっとバイカーな感じですか。ちょっとあのメイクとかして。メイクありましたね。インディアンメイクみたいな。はい、ありました。ジェロニモみたいな。そうだった。そんなんして、で結局3年で契約終わって、やっぱバンド無理だな。 TV はバンドブームの時ですか？じゃあ88年とかぐらい。あ、じゃあもうバンドブームですね。完全に87年ぐらいからですね。そうですね。あ、そこの波に。いや、で当時売れてたのがだからユニコーンとか。ユニコーン、あー、大好きでしょ僕。ジュンスカとか、はいはい、あと近場で言うとアメリカンロックの時のレッドウォーリアーズ、はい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 、ライブのユカイさん、あとショーヤープリプリ、はいはい、いやめっちゃです。爆竹、だからちょっとメタルの要素少しだけ入ってるみたいな。入ってないですよ。でもなんかちょっとだけ入れてません？なんかこうエッセンス、あの当時のなんかチューブだってちょっと入ってるじゃないですか。前田さん結構ハードなんですよ。あのボーカル完全にハードロックに、アフューダーの歌い方ですよね。やっぱ入れすぎるとちょっとみたいな。どうなんですかね。だからメロディーとそのハードロックだったりメタルだったりだけれど、メロディーは J-POP だったじゃないですか。でそこに行けなかったんですよね。ああ、じゃあもう面白いこの話。メロディーももうアメリカの感じ。そうですね。で、あと歌詞もなんか今夜ロックンロールだぜみたいな。あるあるある。
どこかの国、アメリカ、ぼんやりしたアメリカ、代々行っちゃって、だからそこも J-ROP の枠に入れなかったんで、いや俺だから岩井さん、僕だから XJAPAN X が出た時、はいはい、スラッシュメタルのバンドですもん、やっぱ最初、うん、俺がビジュアル系って言葉なかったんで、うんうんうん、でも異様にメロディーが、ね、やっぱ和というか、そうですね、歌メロだったから、うん、だから逆言えば成功したんでしょうね。そうですね。だから日本人の感性にやっぱ合ってたんじゃないですか。五十嵐さんがやってたのは本格的すぎたんだ。で当時がその本格的っていうのを本物とか言って、本物のハードロックとか。だから本物思考。そうそうそう。そうそう、でもダメなんですよね。いや本物じゃなくてちょっとエセじゃないと。そうですね。だからちょっと良くないですよね。そうなってくると売れてるバンドの悪口ばっかり言っちゃうから。そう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 。なんかそれ一番地獄なんですよ。卑屈になってくる。で巷でボーイが流れるわけじゃないですか。でボーイを聞いて、なんでこれが売れるんだろうなみたいな。なるほど。嫉妬がそういうふうになっちゃうわけだ。ロックじゃねえじゃんとか。うわー、これだったらやっちゃいだよ。そうそうそう。これは良くなかったですね。もうそんなもあってもあってもバンドはもうやめようと。もう絶対無理で、しかもメーカーつながりで、その爆竹のドラマの兄も仲良かったし、はいはい、あとプリプリのきょんちゃんとかも仲良かったし、はい、あと庄屋のみったんとか、その当時その売れてるバンドのドラマーとみんな仲良しだったんですよ。あ、自分だけ。そうだ、レベッカの小田原くんとか、はいはい、なんでうちのバンドは売れないんだろうなみたいな。もうここ悔しさが、うわ、ね、はい、そこにこうふっといて、まあ、最初サポートで始まって、うん、よく2年2回断って最後って言いましたね。結局だからハードロック小僧だし、うん、そういうおじい好きだったわけじゃないですか。だからパンクを通ってないんですよ。なるほど、うんうんうん、あとパンキッシュでしたよね。うん、あとは何かやりたい人なんで、ドラム叩いてると、はいはい、あのシンプルな一直線なロックはおかず入れちゃうんですね。もうしかもプロゲームあるから、なんかやりたくなっちゃう、手数入れたくなっちゃうんですよ。入れない入れないって、なんかやるとおんちゃんにちょっと待ってって、コウタ君もっとシンプルにその手数入れねえって。でも変わったんでしょ、気持ちが。だからそれ違うメンバーになったってことは。いやでも一番最初のアルバムはやっぱおんちゃんカラーがね、いっぱいだったので、でもうその曲ってデビューする前から撮ってたものなんで、だからもうシンプルにシンプルに、なんかやろうとするもんならそこは何もしない。ダメだって言われて、いらないいらない、よくなりましたね、メンバーになったもんですね。だからまあいろいろありますよ、人生は。面白いよな。だってちょうどそのタイミングで、あ、もうここまで言っていいのかな。いいんですよ、YouTube はそこが醍醐味ですから。あのバブルが崩壊したんですよ。そうか、あ、世の中の91、2年。そうだ、はいはいはい。で自分がやってたサポートしてたものが一つ消え二つ消え、おー、そのタイミングで来た仕事を受けるか受けないかみたいな、だから人生の岐路ですよね。要するにプレイヤーとして続けれるかどうかっていうところで今決断を迫られちゃったんですね。で、まあ給料出します、契約します、好きじゃないんだけど正直だな。いやー、いやでもそのジャッジずっとあの話をしてたんで、もうこれ本当の話で、まあ、ただ、うん、社会現象になりますから。そうですね、東京ドーム行っちゃうわけですから、行ってみたら、すっごい逆に皮肉だなと思いましたよ。そう、はあ、自分の好きなものが評価されるわけじゃないし、でも売れる時っていうのはこういうことなんだっていう、なんか誰かがなんかこう操作してるみたいな、うん、怖かったですね。あ、逆に、なるほど、でもちょっと客観的に見ちゃってる感じですよね。引いてましたね、すごい最初は。現状を受けられないというか、うん、時代の象徴的なバンドですよ、言ってみたらね。ですね、今考えるとね。そうですよね。今もうバンドをやられてるんですか。やってます。あ、今は下道の加納秀人さんとも一緒にずっとバンドやってます。マジっすか。加納さんと、ギャーギャーギャー、もう最高じゃん。よく知ってますよ。よく
そこ知ってます、ね、僕はあれですけどね、あの原爆オーナリスのカバーで名古屋のバックバンド、はいはい、ゲドをカバーしてたんですよ。結構ビーズの松本さんとかもゲドの曲、あ、やってますやってます、俺ね、あの加納さんって俺の高校の先輩なんですよ。あ、そうなんですか。はい、横浜の桐蔭学園っていう、あ、桐蔭学園野球とか、はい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 、強い、あそこの遠上の先輩なんですけど、だから高校入るとその軽音みたいなとこ入るじゃないですか、絶対芸道の曲やるんですよ。あ、でも歴史そう先輩のバンドだから、で誰の曲か分かんないんだけど芸道の曲やる文化があってすげえな、下道をちゃんと語り継いでいかなきゃいけないって相当怖いですよそれこそ群馬なんかボーイをね絶対ずっとやるみたいな、分かります、地域性が、地域性分かります、俺神奈川の別の側面だよねやっぱ俺の中では川崎キャロルとかさ、はいはいはい、茅ヶ崎やっぱりさ、サザンとか、ね、まさか下道、下道桐蔭学園下道でした。それこそ井川さんじゃんけどやりたくねえなこの曲ハードすぎねえから、いやいや、でも下道は結構聞きましたよ、やっぱリフしっかりしてるし、でやっぱ時代がパンクなんだけどロックなんだけどジャパニーズみたいな、すっごいミクスチャーな音楽だったし、確かに、あと歌詞がいもういかれてるんで、はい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 、かっけえな、あー、めっちゃわかります。それはメタルキッズでもハマってます、ね、ハマってましたね、へえ、でもう全然その当時は加納さんっていう人がどういう人だったのかって知らないわけじゃないですか、はい、でそれから何年かしてイベントがあるんですけど、クラシックロックジャムっていう、うん、ハードロックばっかりの人たちが集まって、で変なギターのおじさんいるなって思ってたんですよ、はい、地元の先輩しかもあの曲やってた人だったで、ふとなんかどっかから加納さんっていう声が聞こえて、え、加納さんって、で、あの同世代のミュージシャンに、あの変なギタリスト、あの人誰って聞いたら、え、あの人加納秀人さんだよって言われて、ちょっとね、先輩で憧れてた加納秀人さんとそこにいる加納秀人さんの結構ギャップがすごい、イメージが白いっすよね、それがイメージこんなになってるんで、そっか、ありました、はい、すごいな。それ一緒に組もうよってなってますか。そうですね、あの誘っていただいて、もうその当時加納さんがやってたトリオのバンドに後釜でドラマーで入ったんですけど、そこもまたちょっと複雑な話で、あのその当時やってたドラマがジョニー吉永さんだったんです。あ、出た、君は下北沢ですよ、あのピンククラウドとか。そうですよ、もう俺の神ですよ。はあ、そうですか。もう神中の神ですよ。へえ。でその人が抜けるんで代わりに入らないって言われた瞬間に、また人生の岐路ですよね。そうなるんだ、ジョニーさんの後に。もう二つ返事で絶対やります。すごいなみたいな話ですね。今やられてるバンドはそれじゃないんですか。今でももうそのバンド、アトミックプードルって言うんですけど、10年以上やってますね、はい、バンドらしいバンドはそれがメインですね、はい、あとはもうじゃあ流動的に、あとは自分であの打楽器のイベントをやってるんですけど、そのメンバーはドラミングハイっていうメンバーで、バンドっていうよりはドラミングハイのチームリーダーみたいな3人なんで、で若い連中もいっぱいこう一緒にやってます。それはドラムだけをドバッと並べて、あのね、客席にね、ダンボールドラムっていうダンボールで作ったドラムをお客さん全員に配って、で全員でアンサンブルを作るんです。あ、全員でやるんですか。面白い。もうあの参加者だ全員。お客さんだけじゃなくてスタッフにも全部配って、へー、ぼーっと見てる人いないように。超面白いことやってるじゃないですか。いや、面白いですよ。すっごいテンション上がるし。チケット代に含まれてるんですか、ちゃんと。そのドラム入ってます。入ってます。入ってます。すごいね。ワントリップ付きじゃなくてワントリップ付き。ワントリップ。大体ワンディーって書いてある。ドラムか。ドラムか。ブランディーアールだよ。いいっすね。すげえ。はい。だから今そ先生やられたりとかそういうことやって、ドラムの、うんうん、ある種可能性が参加者みたいっていうか、そういう経験者みたいなのもその増やしてるんですね。だからね、なんかそのジュリアン・マリー
終わったのが2001年なんですけど、はいはい、そのバンドをそれでなんか一つコンプリートしちゃった感じがあったんで、うんうんうん、これ以上これ以下はないだろうなっていうぐらい、あ、これほどの規模ってのはない、そうですね、バンドとしてはまあ一番ちゃんとした形の何かの残せたし、だからそれから何やるかって考えた時に、自分が結局ドラマーでそのドラムっていうのをキーワードに広げられるもんがあればいいなと。いや、これはだからくしくも最初の話に戻るけど、うん、ドラマーで飯食っていうのが大変っていうのがやっぱり、うん、これはすぐシンガーとなったらソロ活動できるだろうし、うん、はいはい、まあ、ダンサーとかもそうだよね、ダンスって結局どうやってじゃあマネタイズするっていうか独立するかっていうと、やっぱ先生になるのか、もしくはバックダンサーやるのかとか、なんか要するに道がやっぱ限られちゃってね、そうですね、なんかそういう意味で言うと新しい、もちろんそれもやりながらその更新のためにこう指導しながら、新しいドラムというものでどう独立するかみたいなことまで挑戦してる感じがしますね。あとね、ドラマを増やしたいっていうのがあったんですよ。いや、本当おっしゃる通りですよ。ドラムってやっぱ少ないですよね。チャンネル登録しちょくれー。